このままじゃまずい。あんなに怒ったおばさん初めて。私はあのイカれた人形のことを言ってるの。まったくもう、俺抜きで家族会議だなんてひどすぎないか。違うってば誤解だよ。実は俺ら君のサプライズパーティーを企画しててさ。そうそう。サプライズといえば俺からもみんなに一個ある。この家はもう俺のものになった。ここに住んでいる限り俺様のルールに従ってもらう。悪いんだけど、あんたを家族に入れるのはお断り。どうやって処理する？燃やそう。いやいや、そんなの見ちゃったら一生うなされそうだ。待って、いい考えがある。ねえねえ、一生歩くの？この森、漆っぽいのがいっぱい。ブチブチうるさい。で、まだ？着いた。ここがいい。犯罪に手を染めてる気分なのって僕だけかな？相手は人形。不法投棄は罪だけどね。行ける？ああ。下がってて。終わった。帰りましょう。ソニー、行くぞ。殺した。ああするしかなかったのよ。本当のこと人に言っても信じないだろうし、全部忘れた方がいい。終わったの。スーツケースに入れて捨てたし、人形が出てこれっこない。あお前今なんて言った？人形？何が目的なのよ。俺はただ家族の一員になりたいだけだ。フロントガラスを割る気だ。みんな無事？あ、だと思う。スラッピーは？多分僕たち状況を1000倍悪くした。